アメリカはそういうとこはね、なかなかしたたかずるいんだよ。とにかくね、アメリカは日本の航空機産業と絶対復活許さない。第二次世界大戦、君ら若くて知らんだろうけどね、朝鮮でだね、世界一の戦闘機作った日本だから。これで手こずったわけだ。で、こういったものトラウマがあるからね、日本のね、要するに航空産業って大統領絶対好まない。だからアメリカの軍用機、高級な旅客機、セスナみたいなものは違いますよ。だけどそういったもののコックピットは全部日本製ですよ。それにその業を煮やしてだね、クリントンの政権の末期の時に、ある調査団が来て、これはその引き金になったのはちょっと違うマイクロチップの問題ですけどね。それでついでにですね、京セラを含めてセラミック、それからね、液晶体を作ってるね、日本の産業のかなり深部までね、普通はなんか外部入れないところまで強引に入ってって調べたけど、日本にかなわないということで諦めて帰りました。